どうも、たちまちと言います。よろしくお願いします。たちまち今年4回目になるんですけど、ついに私が一番平均年齢をぐっと上げてしまいましてすいません、若い人たちに負けてますのでついていきます、先輩たち。じゃあ残り2曲やりますので盛り上がってください。